日本で一番南にある五ヶ瀬ハイランドスキー場に今年も南のこと連れてってくれるよね。この恋はずっと続くと思ってた。五ヶ瀬ハイランドスキー場、日本で一番南にあるスキー場に一番大好きなてっちゃんと行けるなんて、南超絶嬉しいよ。新たな南が僕の心に舞い降りた。五ヶ瀬ハイランドスキー場。ねえてっちゃん、みなみ気がついたんだ。ウインナーとウィンターってちょっと似てるなって。恋のトライアングルウィンターハズカム。五ヶ瀬ハイランドスキー場。みなみね、男の人と二人っきりでスキー場行くの初めてだから。初めてなんだからね。恋の初心者もスキーの初心者も楽しめる。五ヶ瀬ハイランドスキー場。もしもてっちゃんが他の女の子と五ヶ瀬ハイランドスキー場に行ったりしたら、みなみ激おこぷんぷん丸だよ。五ヶ瀬で激にこラブラブ丸。五ヶ瀬ハイランドスキー場。くしくし、違うの、風なんかじゃないよ。みなみ大丈夫だからね。五ヶ瀬ハイランドスキー場一緒に行けるからね。クシュンの前に早めの五ヶ瀬。五ヶ瀬ハイランドスキー場。二人しりとりしちゃおっと。みなみ、みこし、しんみなみちゃん。ねえてっちゃん、みなみに隠してることない？あります。五ヶ瀬ハイランドスキー場。一人しりとりしちゃおっと。みなみ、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 いつまでたってもてっちゃんにたどり着けないや。この恋はどんな暴言でも止まらない。五ヶ瀬ハイランドスキー場。みなみもね、五ヶ瀬の天然雪みたいにいつも真っ白な心でいたいなって思うんだけど、難しいんだよね。僕のせいだ。五ヶ瀬ハイランドスキー場。五ヶ瀬の天然雪も超柔らかいらしいけど、みなみの唇だって超柔らかいんだぞ。プニプニ。僕の心がジャイアントスラローム。五ヶ瀬ハイランドスキー場。五ヶ瀬ハイランドスキー場に他の女の子と行ってもいいよ。みなみはもうてっちゃんに教わったから。こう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 。全部僕のせいだ。五ヶ瀬ハイランドスキー場。てっちゃん見てたでしょ、エッチ。見てました。五ヶ瀬ハイランドスキー場。南も新南もてっちゃんのこと大好きだから、せーの、五ヶ瀬ハイランドスキー場3人で行こう。そんな夢を見ました。五ヶ瀬ハイランドスキー場。